What? Welcome to Shevchenko TV. Hello everyone, I'm Sheva. Today, I'm at the Meiji Shrine, which is one of the biggest shrines of Japan. In the first 2-3 days of January, many Japanese people visit shrines or temples to pray for the gods for their wishes. Actually, a lot of women pray for the god of marriage or meeting Mr. Right. So let's talk to the girls who are looking for love. Before I talk to them, please subscribe my channel with the notifications on. So stay tuned. Andy M. あの、実はないんです。東京リベンジャーズ。あ、僕らちょっと今来たばっかで、これからちょっと参拝して、いいご縁がないかなと思ったんですけど、多分もう参拝する前になんかいいご縁みたいな。え、まだこれ帰る道じゃないんですけど。あ、よくわかってないんですけど。あの、働いてるんです。
そう、2回目覚えるよ、覚えれた。本当に興味あります？めちゃめちゃ絶対ない。そういうとこ、そういうとこ、もちろんですよ、まあ、だから、ちょっと歩いてるから寒いし、ちょっとなんか忘れっぽいじゃないですか。いや、感じない、関係ない。東京に2人とも美しいんで、我々がこうピュアな気持ちで、あの神のご加護のもとに話してちょっとなんか知り合いに、え、なんか後でまた戻ってまた声かけるんかなと思ったらちょっと萎えるんで。いや何言ってるんですか、もう行かないっす、そんなこと、そんなこと、いやもう行くって言ったじゃないですか、もう一回戻って絶対しないっすよ。だってこんな綺麗な人たちに置いて他の人たちなんか全然綺麗っすよ。もう駅着いちゃったんで、あ、だから僕もちょっとこの後献血するんで、あとでしますか。何が B 型なんですか？ B 型ほどですか？うち面白かったですよ、LINE とかどうですか？あ、じゃあ次もう一回会えたら、やるわけないでしょ。そんなもう運命でしょ、その次会えたら。いや、これが運命です、こんな運命ないです。なまだ怪しいと思ってる。怪しい。どこが、いや、え、何が怪しいんですか。おかしいでしょ。だってもう戻るって言ったじゃないですか。あ、だから戻るから、そういうと、その私の大事な子をちょっとそういう人に渡すのに。What？ 大丈夫。いや、だから戻って参拝して、そのまま僕らこれからちょっとディナーとか。ディナーだから、本当怪しくないですよ。だからちょっと、彼のためにも、ちょっとなんか LINE とか交換して。LINE は無理。LINE は無理。LINE は無理。で、インスタは？インスタで？あ、インスタでいいですか？あ、本当ですか？あ、すいません。すいません。これから初詣に行く。なんか祈るみたいな。なんか祈る。なんか祈ります。世界平和。世界平和。いらない。縁結び。あ、なんか自分の仕事がうまくいってるんで。あ、なんかちょっと僕ら。あ、本当ですか。なんか僕らちょっとなんか縁結びを探そう。頑張ってください。頑張ってください。はい、独身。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 彼氏とかいますか？あら、モドキはいます。モドキは。あ、モドキ。片思いだつらいな。片思いって言ってる。片思い4年目です。あ、中学からみたいな。はい。それはなんかかっこいい。かっこいい。何ですか？超かっこいい。BTS みたいな。BTS よりかっこいいです。BTS。BTS かっこよくない。BTS かっこよくない。BTS より今にとって世の中的に BTS 一番かっこいい。いや、なんなんすか。あ、うちの好きな人が一番かっこいい。あ、本当ですか。あ、はい、彼は全然好きじゃないですか。そうなんですか。きっと好きです。じゃあなんで行動に移さないの。そういう意味で。あ、社員。はい。あ、だからそれで行動に移せるように今日はちょっと今日はそんな言います、おっしゃってます。生年月日。え、お姉さん。お姉さんはこれから結婚できますようにっていうお願い。16で結婚できます。そうそう。長続きして。あ、付き合ってる。いや、まあまあ付き合ってるようなもん。付き合ってるようなもん。付き合ってる。あ、でも学校の帰り一緒に帰った。あー、学校同じじゃない。あ、違うの。彼氏がジャニーズみたいな。ジャニーズよりかっこいいね。でも付き合ってないんですよ。ジャニーズよりかっこいい。だってジャニーズと出会ったことあるけど。ジャニーズ出会ったことある。出会ったことあるけど、ジャニーズよりかっこいいね。ジャニーズ違うな。
他に試合じゃないんですけど、なんか取材みたいな。取材？取材した。なにわ男子の人になんか取材受けたんですよ。あ、テレビ。はい。あ、なんか偶然歩いてる。はいはい。原宿とかで。はい。マジっすか？はい。今週にかっこいい。あー、なるほど。じゃあ、ちょっと僕ら、あの、お知らせに。あ、なるほど。ちょっと怪しいんですけど、はい、すごい怪しいなって思って、いや、普通のサラリーマンなんですけど、本当怪しいんですけど、なんか面白かった人とか教えないかなとか思うんですけど、すごいですね、神社で忘れたの初めて。いや、違うんですよ、あのお告げがあったんで、そういうところで、ネットワークビジネスの人ですね。ネットワークビジネスってアムウェイとかですか？投資とかの人ですか？投資とかって、あの、FX とかの、はい、いや、全部、彼氏とか言ってる？いないですね。あ、本当ですか？じゃあ、これ多分、ロボットね。すごい怪しい。いや、本当怪しくないですよ。すごいですね、神社でよく、こういうこと。あ、お電車乗ります。お電車乗りますよ。もう帰るんですか？ありますよ。あ、じゃなんかもしよかったら、じゃあこんだけ話したんで、はい、じゃ今度なんかカフェとかどうですか？いいですよ。あ、じゃあ LINE とかもしよかったらいいですか？Thank you for watching Shevchenko TV. From now on, I like to visit as many places as possible.So if you have any ideas of pickup lines, questions, or feedback, leave them in the comment below. I will definitely try your pickup lines. And please don't forget to subscribe my channel and give it a like. Stay safe, stay cool.A presto.